刀剣乱舞、刀剣乱舞、始まりです。では、始めましょう。僕の抱える闇に、みんな美を見出すんだ。わけがわからない。私はね、この子がいつか笑える、そんな未来を作りたいと思っているんですよ。ってなわけで続きからやっていきます。例のごとく、新しい刀剣乱舞は増えておりません。一応ね、槍レシピをね、回してますが、まあ、槍出るまでこれ回し続けます。なので、おそらく次紹介できるのは槍になるかな？多分ね、そんな未来は一生来ない可能性もないでもないわけなんだが、私の運だと。それで今回は、なんだかまた、イベントが始まったみたいなので、それを進めようかなと思っております。名前から察するに、まあ、多分、小判がザクザクとか、そういう感じなんでしょうね。で、どういうのかはまだ言ってないのでわかりません。なので、編成もかなり適当になっております。適当とは言ってるんですが、まあ、なんかやたらね、一人金運の高そうなやつがいるんで、それだけ入れてます。まあ、誰とは言わないけどね。まあ、誰とは言いませんけど。ネタにしちゃってるな。いや、私ハチスカ嫌いじゃないですよ。それこそね、初期刀剣男子は陸奥神とどっちにするか迷ったくらいですから。それと山ンバギリの時にちょっと私説明不足でした。別にハチスカはね、ヤマンバギリのことが嫌いなわけじゃない。ただ、うじうじした態度が気に入らなくて、本物ならば、それ相応の立ち振る舞いをしたまえって言って、なんかこう、葉っぱをかけてるような関係なんじゃないかなと。でね、初期刀剣男子だとね、陸奥神がこう、歌詞浮世光に食ってかかって、まあ、軽くいなされてるような、そんな、私の初期刀剣男子の相関図ができております。で、そんな4人を遠くで見ながら、雅じゃないねって言ってお茶をすすってる歌詞浮世光。いや、ぼっちだね。少し親近感が湧いた。ただの妄想なんだけど。やっていきます。また変な話だな。ああ、行こう。復讐の黒き道を。復讐じゃねえんだな。お金のね、黄金の黄金色の道を進んでいきたいなと。大阪城の地下。大阪城の地下には本物の大阪城、豊臣家が作った大阪城がある。ほうほう。そこに昭和の陸軍が工場を作り、今ではよくわからない何かになっていた。ほうほう。地下20階までの、簡易的な調査を行うよう、時の政府より指示が下った。ほうほう。で、それを、今見つかったお金とかは持って帰っていいぞと。あ、てかあれだな。制限レベルがないな。経験値以下によってはいいレベリングのマップになるかもしれん。じゃあいざ出陣しましょう。地下に潜るほどたくさんの小判を手に入れることができます。今回は地下20階となっています。博多藤四郎にはかな、この地下において入手できる小判が増えるという特殊能力が、備わっているようです。来てくれねえんだよ、しゃあねえ。彼を舞台に加え出陣すると良いでしょう。この地下へ通じる道は、2月2日の14時をもって閉じてしまいますのでご注意を。はい、やさ。最初は一本道か。いきなり結構なんか長いな、このマップ。とりあえずは雑魚と。敵の布陣を教えて。僕が殺す相手がいるかどうか。ここってさ、もしかして室内戦？木立って実はね、ほとんど出払ってるんですよね。みんな遠征に行ってる。まあ、内刀もそうなんだけど。まあ、とりあえず、まあ、核翼陣で行きま、鶴翼陣で行きましょうか。さあ、僕は誰を殺せばいい？隠れようが無駄だ。そこそこだね。好きだ。後ろだぜ。当然だよ、贋作とは違うんだ。
敵の布陣を教えて、僕が殺す相手がいるかどうか。さあ、僕は誰を殺せばいい？押し切る！そこ！死んでよ。好きだ。予想外だ。ガラ空きだぜ！当然だよ。贋作とは違うんだ。敵の布陣を教えて、僕が殺す相手がいるかどうか。さあ、僕は誰を殺せばいい？隠れようが無駄だ！そこ！死んでよ。霧だ。後ろだぜ。当然だよ。贋作とは違うんだ。とまあここまで来ました。こっから、いや、ちょっと分岐に見えて一切分岐じゃねえや。うん、行け行け行け、迷う必要はねえ。どっちに行った方が小判取れんだろうな。サイコロロードの歯がウサギだ。ピョンと。敵の布陣を教えて、僕が殺す相手がいるかどうか。さあ、僕は誰を殺せばいい？僕の刃、受け止めてよ。好きだ。後ろだぜ。当然だよ。贋作とは違うんだ。臨時収入か。一回そうだから、まあこんなもんか。10枚だけね。戦利品だ。臨時収入か。敵の布陣を教えて、僕が殺す相手がいるかどうか。さあ、僕は誰を殺せばいい？隠れようが無駄だ！切る！死んでよ。霧だ。遅い遅い。当然だよ。贋作とは違うんだ。敵の布陣を教えて、僕が殺す相手がいるかどうか。
僕は誰を殺せばいい？隠れようが無駄だ！そこ！僕の刃、受け止めてよ！霧だ！遅い遅い！当然だよ。贋作とは違うんだ。この先にいるのは果たして仇か、それとも敵の布陣を教えて僕が殺す相手がいるかどうか。でね、水流れなくってね、最後ぐらい普通に話しましょうか。普通にボスがいるんですね。一本道、これって今それた道もありましたけど、もう一回来れるのかな。まあいいや、最後だ、気張ってくれ。さあ、僕は誰を殺せばいい？隠れようが無駄だ！切る！死んでよ。好きだ。後ろだぜ。当然だよ。贋作とは違うんだ。金運が良さそうっていう理由で、選んだんですけど、めちゃくちゃ誉れとるね。これってなんだ、2番目のやつが、倒した敵の HP が一緒だったら取るようになってんのかな、システム上。依頼札1と小判が120か、1回制覇。やったね。いや、やっぱ測った投資路欲しいな。これが 1.5 倍なの？それともさっきの10枚とかが 1.5 倍なのかな？これだいぶ違うでしょ。あ、結構？騎乗？どうしよう、一旦戻るか。これって、まだ1回からやり直し？だとしたら、ちょっと1回体勢立て直したいしな。1回帰りましょう。あ、なんか来てる来てる。メールで来んのかな？てなわけで、とりあえず1回戦をクリアしました。すいません、実況は私またしてなかったですね。全カットするからいいやと思って、人間ドックと、あとマッキーミュースのモノマネしたり、だいぶフリーダムにやっておりました。まあ、そんな感じでね。まあ、だいたいわかりました。あとはね、ちょっと下の説明もぼちぼち読みたいと思います。実況するときはね、やっぱ初見じゃないとね。本当に4年もね、実況やってるやつの話かやと思うんですけど、任務も一つ達成してるな。では、このイベントに関しては私ぼちぼち進めておきますのと、一つ、前もって宣言しておきます。2月に入るとですね、ちょっと、わかる人はわかると思うんですけど、霊合作戦がやってまいりますので、動画の投稿頻度著しく落ちるかと思います。多分ね、今のね、5分の1とかになっちゃうかな。だから2、3週間に1本とかになる可能性も大いにあります。あらかじめご了承ください。ではね、今回も上限いっぱいで回してやりこないかな。ご視聴ありがとうございました。さよなら、さよなら。ああ、川の下の子です。歌集清光。扱いづらいけど、性能はいい感じってね。